東京の皆様こんばんは。そしてパリの皆様はこんにちは。そしてアメリカの皆様にはおはようございます。第7回イノベーションフォークールアースフォーラム2020にようこそ。こちらの分科会にご参加いただきありがとうございます。このようなセッションを設けていただきありがとうございます。パネリストの皆様、そして視聴者の皆様を歓迎したいと思います。では簡単にパネリストを紹介させていただきます。まずトピックでありますが、原子力エネルギーのイノベーション、そしてこれがいかなる形で将来の課題に応えていくのかということです。世界が直面している最も大きな課題、これは我々にとっての脅威である気候変動です。パネリストは今日原子力が果たす役割として、この課題にどのように対応していくのか、さまざまな側面からお話をくださることになるでしょう。ではなぜ気候変動においてイノベーションが重要なのか、まず私の方から導入としてお話をさせていただきます。3つ私の方から提案させていただきたいと思います。我々の課題、脅威である気候変動に対する対応において、なぜイノベーションが不可欠なのでしょうか。まず第1点目として指摘させていただきたいのがこちらです。技術イノベーションよりも重要なのは行動変容だという人もいます。しかし我々が温室効果ガスの排出を効果的に削減するためには、消費を減らし、そして移動を減らし、そして一般的にエネルギーの消費を減らしていかなければなりません。しかし残念ながらそれだけでは十分ではありません。我々最近最も大きな行動変容の実験を行いました。これは人間の歴史の中で最も大きなものです。それは何かというと、今年の4月のピーク時のロックダウンということなんですが、この時でも世界が経験いたしましたのは 17% の CO2 の削減でしかありませんでした。そしておそらく今年は 8% もしくは 8% にも至ることはないのかと思います。これだけ経済のアウトプットが世界で失われ、そして混乱がパンデミックによって生じたにもかかわらずです。ですから行動変容ももちろん必要ではあります。そして教育、そして公共政策も必要ではありますが、しかしそれだけでネットゼロに到達することはできないのです。では2点目の指摘をさせていただきましょう。人の中には技術は重要だと、確かにそうだという人がいます。しかし我々は必要としている技術はもうすべてあるじゃないかと、必要なのは適切な政策であり、そして政治的な意思であると、そしてその政策を実際に実施していくことが重要であるというふうに言います。そういった政策の中で最も重要なのが堅牢な政策であり、それは炭素の排出の外部性、それから温室効果ガスの排出の外部性に価格をつけることだというふうに言います。もちろんそれも確かであり、そして今ある既存のテクノロジーを使っていく必要はありますけれども、しかしだからといって科学と技術すべて我々が必要としているものが整っているわけではありません。まだまだハードプロブレムとして解決ができていない問題も解決としていかなければならないし、経済的に使えるソリューション、もしくは何らかのソリューションとして我々が今まだあるとは知らないものも活用していかなければならなくなるでしょう。順番にスライドを次にプッシュしていただいて、ビルドで出していただけますか。ありがとうございます。例えば最も重要な低炭素の電力システムということを考えたときに、リアルタイムの調整というのが必要になります。これは供給が変動するわけで、間欠性が太陽風にはあるわけで、これはこれから重要なエネルギー源になるわけですけれども、その調整というのが必要になります。リアルタイムの供給とそれから需要の間で、需要も変わります。もちろん消費というのは一定のレートで
1年を通して1日を通して消費しているわけではありませんので、その調整バランスを天然ガスなしに、もしくは化石燃料なしに達成するためにはどうしたらいいのでしょうか。それからゼロに到達するためには我々は 60% の炭素の排出として、これはその発電由来ではないものにも対応していかなければなりません。これもなかなか大変な問題であります。産業セクター、セメント、鉄鋼製造、今日これが大体 10% ぐらいの排出を担っているわけですけれども、今の段階でいかにしてこれらを炭素をなくして製造することができるのか分かっていないわけです。陸上海上の長距離の貨物輸送ということも考えられますし、航空、こういったものをすべて活動といたしまして、 CO2 はその自動車と同じぐらい排出されているわけです。ということで既存技術というのはあります。これは必要であり、そして使っていくべきでありますが、新たな問題は新たなサイエンスでもって、新たなテクノロジーでもって解決していかなければなりません。それからイノベーションについての3つ目の提案についてお話をいたします。十分な時間がないということなんです。我々のソリューションとしてはすぐここになければならないわけです。そして我々は緊急事態に直面しているというわけです。そして無駄にする時間は1秒もないというわけです。我々はすぐさま取り組みをしなければならない。しかしイノベーションは同時に何十年もかかるわけで、一夜にしてなせるわけではなく、グローバルなシステム、例えば輸送、発電、電力、産業、建物、そういったものを変えるには何十年もかかるわけです。しかしこれを既存の技術だけでやろうとしたならば、これは大変高価になる、高くつきすぎるということになります。ですからこのセッションの中で原子力エネルギーの役割を、この課題への対応として考えるわけですが、この中でこれらのすべての問題、そして疑問に答えることができればと期待をしております。では我々のパネリストを紹介させていただきます。4人のリーダーに来ていただいております。この原子力の分野のリーダーで日本の方、それからアメリカの方、それからパリのですね、その原子力機関からお越しいただいております。まずウィリアム・マグウッドさんは原子力機関の事務局長でいらっしゃいます。そしてその後ジル・アンドルー・コックスさんは、これは戦略エネルギー分析国立再生可能エネルギー研究所からお越しです。そして3人目のスピーカーはアシュリー・フィナンさんであります。国立原子炉イノベーションセンターのディレクターをアイダホの国立研究所でお務めです。そして一番最後にご登壇いただきますのが中谷恵里さんです。資源エネルギー庁電力ガス事業部の原子力政策課の課長補佐でいらっしゃいます。4人の方からのプレゼンテーションをまずお聞きいただきまして、そしてその後ディスカッションに入りたいと思います。そしてできれば視聴者の皆様からもご質問をお受けしたいと思います。ではマグウッド先生お願いいたします。 Good morning. おはようございます。原子力機関の事務局長のビル・マグウッドです。本日は原子力のイノベーションについてお話しできることを嬉しく思います。まず NEA について簡単に紹介します。 NEA は各国政府により構成されている組織です。33カ国が加盟しています。原子力安全、技術及び政策に関し最も豊富な経験を有する国々が参加しています。加盟国の専門家が委員会や作業部会を通じて技術や政策に関する具体的な課題に取り組むための枠組みを提供しています。また原子力安全、放射線防護、核廃棄物の分野で23の国際共同プロジェクトを実施しています。 NEA はまた第4世代国際フォーラム、多国間設計評価プログラム、国際原子力協力フレームワークの事務局も務めています。近年の私たちの活動は世界の平均気温上昇を2度より十分低く抑えると合意したパリ協定の影響を受けています。発電に引き直すと1キロワットアワーあたりの CO2 排出量50グラムという非常に厳しい値になります。これは非常にアグレッシブな目標で、 OECD 諸国は排出量を 85% 削減することが求められます。大変に難しいことです。
多くの国が変動性の再生可能エネルギーを使ってこれを達成しようとしています。世界中で大規模な投資が行われており、これは多くのメリットがあると考えています。しかし排出量は増え続けているのが事実です。コロナパンデミックの前、世界の CO2 排出量は新たなピークに達していました。成功するためには長期的な経済性のある信頼できる電力供給への正しいアプローチを見つけなければなりません。この分野での私たちの研究は、成功のためには全ての低炭素技術が必要であることを示しています。全てのコストを正確に配分し、最適な方法で活用していく必要があります。そのためには電力市場を近代化し、適切な価格シグナルとインセンティブが提供されなければなりません。またこれらの新しい技術に必要な投資と資源を提供する必要があります。今そうはなってはいません。 NEA では加盟国に対してこのような分析を提供できますが、これらのコスト信号を出すためには市場が変わらねばなりません。最終的にどういう形になるかにかかわらず、需給調整能力のある電源と変動性の再エネ電源の最適な組み合わせが必要だと考えます。需給調整能力のある電源が求められる中、原子力は経済性を実証できれば世界中で拡大できる非常に大きな機会を得ることになります。原子力発電と他の電源を比較する際によく LCOE 均等化発電原価が使われますが、各国が意思決定をする際にはあまりそれは使われていません。導入コスト、つまり新しい原子力発電所を建設するのに必要なコストが検討されることが多いわけです。このグラフでわかるように、標準的なケースでは原子力は初期の資本費用が他の選択肢よりもかなり高価です。実際にはフランス、アメリカ、フィンランドなどの西欧諸国のプロジェクトを見ていると、この2倍くらいのコストがかかっています。これは持続可能ではなく、ここは改善していかねばなりません。ただ喜ばしいことに、さまざまな国で初期プロジェクトを経験した結果、サプライチェーンも構築され、建設経験も蓄積されましたので、次のプラント建設は大幅に安くできるはずです。これについて最近報告書を発行しました。一方、多くの国はこれとはまた別の方向に動いています。多くの国が小型モジュール炉に注目しています。これはもちろんとてもエキサイティングな展開です。この新しい技術は高い柔軟性、工場での製造性、そして安全性を実現しており、真のゲームチェンジャーになりうるものです。オフサイトの緊急時対策が不要という原子力発電所をぜひ想像してみてください。今さまざまな種類のデザインが、設計が開発されています。最近数えたところでは世界中で60種類くらいの設計が検討されています。主に民間企業によって開発されているものです。これらの技術の多くはシングルユニット LWR と呼ばれるものです。これらは LWR 軽水炉技術に基づいていますが、はるかに小規模なものです。需要地の近くに設置できます。こちらはマルチモジュール LWR というもので、機能的にはベースロード発電所に似ていますが、より柔軟性と安全性が備えられたものとなります。また移動式小型モジュール炉にも関心が集まっています。これ技術的にも興味深い分野だと考えていますが、その運転を監督するための法規制のアプローチをどうするのかについてはまだ未解決の問題があります。そして多くの国がマイクロモジュール炉というものにも興味を持っています。これは非常に小さなものです。電力を必要とする鉱山や小さなコミュニティの近くに設置されるものです。例えばカナダでは燃料油を運ぶのが非常に困難な遠隔地のコミュニティがたくさんあります。これについては解決しなければならない問題がまだたくさんありますので、どうなっていくか見守る必要があります。より長期的には、もちろんそんな長くかからないと考える人もいますが、第4世代の小型モジュール炉にも大きな関心が寄せられています。一般的な発電だけでなく、材料のリサイクルや産業用、住宅用に熱を供給するなど、原子力に関する議論を一変させる可能性があります。この中には様々な技術が含まれます。いずれも非常に興味深いもので、どの技術が
一足早く市場化されるか楽しみに見ています。どのような技術が選択されてもこれを世界規模で行うというのが大きなチャレンジになります。原子力はこれまで大体国内産業として発展してきましたが、小型モジュール炉を成功させるためにはこれを変えなければなりません。コスト共有ができればそれは全ての人にメリットとなります。これらの技術が成功するには世界市場にアクセスできる必要があります。航空機産業と同じです。航空機メーカーは一国のために航空機を製造しません。世界市場のために作るわけです。小型モジュール炉も同じような展開が必要です。そうでなければ製造工程の立ち上げに必要なコストを回収することは非常に困難となります。最終的に最も難しい部分はおそらく規制ということになりましょう。規制当局が協力して小型モジュール炉のライセンシングにグローバルなアプローチを持つことができるか、小型モジュール炉の許認可要件が国ごとに異なっているということになりますと、それは進歩の大きな障害となります。最後に一言申し上げます。 NGO や専門家の中には、人類はそもそもエネルギーを使いすぎている、車を運転する代わりに自転車に乗るようにした方がいいという人がいます。海を渡るのに飛行機よりも帆船に乗った方がいいという人もいます。各国が国民を貧困から引き上げ医療を改善しようとしているけれども、環境を守るためにはその計画が少し遅れるのもやむを得ないと主張する人までいます。これはうまくいきません。どの国の国民も環境を守るために文明を放棄することは受け入れられないのです。気候保全に成功するには環境を破壊することなく経済成長と自由へのアクセスを提供するための選択肢が必要です。両立をしなければいけないのです。世界中で信頼できる電源を持つというのと同時に CO2 排出量も削減しなければならないというわけです。原子力がその実現のための道筋を提供すると考えており、原子力と再生可能エネルギーやその他の選択肢を組み合わせることでパリ協定の達成が可能になると信じています。しかしそのためには今行動を起こさねばなりません。以上で発表を終わります。ご清聴ありがとうございました。My name is Jill Engel Cox. こんにちは、ジル・エンゲル・コックスです。米国コロラド州ゴールデンにある国立再生可能エネルギー研究所の戦略分析共同インスティテュートの所長を務めています。クリーンエネルギーシステムのための柔軟な原子力エネルギーについてお話しします。これはクリーンエネルギー大臣会合のもと設置されたニュークリアイノベーションクリーンエナジーフューチャーナイスフューチャーというイニシアチブで取り組んだ内容です。再生可能エネルギーの研究機関として私たちは風力、太陽光発電などの主力の変動性再生可能エネルギーをはじめ、さまざまな再生可能エネルギー技術を研究しています。でも何年も前のことですが、再生可能エネルギーと在来型のエネルギー源との接点に興味を持ちました。なぜこれが重要かと言いますと、変動性の再生可能エネルギーが全体に占める割合が高まっているからです。低コストで排出量の少ない風力や太陽光の再エネをなるべく使いたい。一方で原子力のような火力発電もあって、大規模な設備投資もしているし、再生可能エネルギーが豊富にある間もできれば止めたり出力を下げたりしたくないということになるわけです。で、ここで2つの課題があるわけです。再エネの多くは変動性があります。で、従来型のエネルギー、特に原子力は柔軟性が低く、変化するエネルギー需要に適応できないという課題があります。そこで私たちはこれを総合的に検討するためのシステムモデリングとシステム分析を行い、原子力や再生可能エネルギーなどの低排出電源をうまく組み合わせて系統網に電力を供給する方法を検討しました。そして
再生可能資源がたくさんある一方で、原子力はあるいは原子炉はフル稼働させたい、結果として電気が余るという時にはその余剰電子を電解装置で水素に変えることができます。水素は貯蔵しておいて後で燃料電池で発電したり、工業プロセスや運輸市場に送ることができます。またこのシステム分析には熱エネルギーも含めました。熱需要というのはかなり大きいものがあります。発電に必要のないときに原子炉の熱エネルギーを直接利用する方法についての考察も含まれています。システムアプローチで評価して分かったことは、さまざまなタイプのクリーンエネルギーシステムを組み合わせて総合的なシステムができるということです。電力、熱、各種化学物質や燃料の貯蔵を包含した形でやると効果的です。これを端緒にクリーンエネルギー大臣会合の新しいイニシアチブに関わることになりました。私たちは実際にクリーンエネルギー大臣会合のもといくつかのイニシアチブを運営しています。数年前に新たなイニシアチブが提案されました。これはナイスフューチャーイニシアチブ、ヌークリアイノベーションクリーンエナジーフューチャーイニシアチブです。このイニシアチブはクリーンエネルギー目標に向けた進展を加速するために、原子力エネルギーの利用、革新、システム統合の可能性を探るものです。このイニシアチブは一つのやり方で全てのニーズを満たせるわけではないことを認識しています。それぞれの国に独自のやり方がある。フランスの原子炉の運転方法は米国とも違うし、ヨルダンのような新しい原子力国とも異なっています。イニシアチブにはリード国とその他の参加国がいます。これらの国々が集まって経済性、政策、電力、非電力双方における技術革新に関連する各国の経験を共有するということを目的としています。この取り組みには多くの外部パートナーも参加しています。さらに詳しい情報はこちらのウェブサイトをご覧ください。私たちが最近行ったことの一つは、フレキシビリティ、柔軟性という概念を探求することでした。昨年多くの国の著者からなる報告書を取りまとめました。9つの国のエネルギー省、5つの多国間機関、14のその他の機関が参加しています。国旗でその国々が示されています。現在または将来の原子力発電の柔軟な運用方法について、技術的な内容と経験を各国各機関が持ち寄りました。目標は複数の国の間で情報を共有し、それぞれが排出削減を最大化するためにどのようにシステムを運用しているかを学び合うことです。こちらはこのレポートに寄稿してくださったさまざまな種類の著者や組織を示しています。このフレキシブルヌークリアエナジープログラム、柔軟な原子力計画から得られた洞察は何か。まず柔軟性を定義する必要がありました。定義は書いてありますが、原子力の柔軟性とは、原子力発電がエンドユーザーが必要とする時間と場所に経済的にエネルギーサービスを提供できることとしました。で、従来の原子力発電所と先進的な原子力発電所の両方、そして電力、非電力両方のアプリケーションを含めました。柔軟性には3つの種類があります。まず運用上の柔軟性です。原子炉をより柔軟に多様な方法で運転する方法について、すでに多くの確立された知識があります。次にプロダクト、生産物の柔軟性があります。既存の原子炉を利用して電気と電気以外の有益なプロダクトの両方を生産することを検討しています。例えば熱、水素、あるいはエネルギーシステムに提供するその他のタイプのサービスかもしれません。最後にディプロイメント、導入の柔軟性です。小型のモジュール炉や多様なサイズの原子炉が登場するとシステムの柔軟性をさらに高めることが可能になります。それらを組み合わせて大量の電力を供給したり、産業システムに一つの小型モジュール炉を配備したりできます。柔軟性は運用、プロダクト、導入などさまざまな方法で実現できるというわけです。報告書には
各国のこれまでの経験が詳細に記されています。原子力システムと再生可能エネルギーシステムの新たな連携を模索するというのも柔軟性の検討のうちに入ります。遠隔地のコミュニティ、産業プロセス、淡水化、キャンパス電力、さまざまな規模で新しいアプリケーションを考え、さまざまな種類の組織に複数の異なるサービスを提供していくことが目標です。最終的な目標はこれらを組み合わせ、再生可能エネルギーなど他の種類のクリーンエネルギーシステムを可能にし、排出量の少ないエネルギーの未来を作り出すことです。ありがとうございました。質問に答えられることも楽しみにしています。Hello. こんにちは。ICEFの原子力エネルギーの分科会での発表の機会をいただきましてありがとうございます。私、アシュリー・フィナンと申します。国立原子力イノベーションセンターのディレクターを務めております。これはアイダホ国立研究所の中に拠点を置いております。他のパネリストから原子力エネルギーにおけるイノベーションが気候変動への対応においていかに重要かという話があったと思います。我々の原子力エネルギーの実証へのアプローチにより、先進的な原子力テクノロジーをさらに発展させ、そしてそれらの実用化を気候変動への対応の時間軸に乗せることができると考えています。これから何枚かのスライドの中で、我々のアプローチの中でも特に重要な点についてお話をさせていただきます。そしてその後ご質問があれば直接聞いていただくことも歓迎いたします。ではまず、我々は先進的原子炉の実証を2025年末までに完了することにコミットしています。そしてそれを我々のミッションを通して実現するべく取り組みを進めています。そのミッションはステークホルダーや市民をインスパイアし、イノベーターが技術をテストして実証する後押しをし、そしてパートナー間でまたはリソースの間で効率的な調整をすることで、その成果を届けるということです。大きな背景として5カ年プログラムの目標があります。1つ目は少なくとも2つの先進的原子炉の実証を可能にすること。そのために必要なインフラを使えるようにしたり、また他のサポートも提供します。2つ目は米国エネルギー省や国立研究所がイノベーションや実証を継続できるように準備を整えていくということです。これは実証のベストプラクティクス作りに関わります。そして長期に使えるインフラや専門性を開発育成し、そして研究所間の効率的な調整法を確立することを通して実現していきます。原子力のイノベーションのスピードがとても遅いということで、やる気をなくしている人もいます。必ずそうなるか分かりませんが、過去を振り返れると、そうすると期待も持つことができます。近年はなかったことですが、かつては成功してきました。アイダホ国立研究所にある国立原子力テストステーションにて、アメリカは52種類もの原子炉を25年間かけて構築してきました。オークリッジ国立研究所では X10 の原子炉がほんの1年足らずで建設され、コミッションされました。緊急のニーズがある場合は、迅速な実証やイノベーションについてそれを成功させてきた歴史があるということなんです。そして今回もそれを目指しています。しかし学んだこともあります。今回は少しやり方を変えていきます。手法に改良も加えていくということです。ではどのような改良を加えていくのか、お話をさせていただき、なぜそれらが重要なのか説明いたします。まず最初の改良点です。イノベーターをエンパワーするというところに大変我々は注力しており、特に民間部門でそうしていきたいと思っています。政府が支持する形ではなく、これは民間主導の取り組みであり、かつ政府のリソースにアクセスできるというものです。エノリックはリソースチームを立ち上げてイノベーターの企画を支援しています。そしてまた米国政府も資金を提供し、イノベーターが実証プロジェクトを構築する手助けをしているのです。エヌリックはデモンストレーションリソースネットワークというのを作っています。その中には実施施設、燃料施設、後で説明するテストベッド、それから先進的原子炉の実証機を製作する実証サイトが含まれています。この絵をご覧ください。右上がテストベッド施設のデザインです。右下がモジュラホットセルです。これは熱物理研究が可能となるものです。そして左下、こちらが開発中のモデリングやシミュレーションの能力を示しています。
我々のビジョンはこのデモンストレーションリソースネットワークを国レベルのネットワークとして国内に存在する実証に必要な重要な能力などを結集するものにしていくということです。こちらでは実証のテストベッドを説明したいと思います。図の青の部分ですが、こちらはテストベッドシステムです。そして緑の部分が実証用の原子炉で、この部分は一時的なものです。我々の役割は既存施設を改修し、そこでの民間セクターの実証を可能にするということです。2つの施設の写真をお見せしております。右上が EBR2 のドームで、これまでにも実証機が設置されてきました。そして左側がジッパーセルと呼ばれているもので、これまでにゼロパワーフィジックスリアクターの実験炉が設置されてきて、これは比較的小型の実証向きであります。これらの予備的概念設計は終了しており、2021年には予備設計を終え、最終設計を開始いたします。これらは将来に向けての長期にわたる継続的イノベーションを可能にします。一回きりの実証向けではないのです。では我々のアプローチの改良点の2番目、お話をさせていただきます。コストや市場への対応ということです。原子力の実証の第一の波の時代にはこれらが弱点となっていました。今は我々はこちらに力を入れています。デジタルエンジニアリングを活用し、狙いとしてはコスト面、そしてスケジュール面、そして品質面での改善を見るということです。先進的建設技術の実証も行い、コストやいくつかの原子力発電所の建設に見られたスケジュールの遅れなどを削減することも目指していきます。また統合型エネルギーシステムの実証や他のエネルギー省のプログラムにも同時に取り組んでいます。原子力が将来的にはスマートグリッドと統合されることを実証するつもりです。次の改良点についてお話をします。成功にとって必要不可欠と見ています。積極的な影響管理を行うということです。環境影響に対応する我々はあくまで物事を良くしたいと思っているわけです。気候変動の対応のために我々はあると思っていますと同時に、地元の状況の改善も確実に行っていく必要がある。実証サイトもそうです。そこで環境影響評価に取り組み、サイトの文化的また生物学的調査を行い、プラントパラメータエンベロップを使って環境影響と安全影響の両方の評価を原子炉の詳細設計ができる前に行うということをしています。代わりにその設計をエンベロップに入れ、実証可能と考えられるあらゆる設計を念頭に評価を行います。また水利用にも注目しています。アイダホ国立研究所は砂漠の中にありますので、この点は特に重要です。また燃料サイクルの終わりにも注目をしています。パッケージですとか貯蔵、輸送や廃棄というところです。そして改良点の4つ目、これはエンゲージメントに関してです。我々の活動をサポートし、またそこから恩恵を受け、それに対して懸念を持つコミュニティとのエンゲージメントということです。パートナーとともにエンゲージメントのベストプラクティス作りに取り組んでいます。こちらではステークホルダーとのコミュニケーションツールとして開発しているものをいくつかお示ししております。左下はエヌリックのウェブサイトです。そして右下が上空からの写真です。アイダホ国立研究所の拠点や能力が紹介されています。一番右が開発中のマッピングツールです。デモンストレーションリソースネットワーク向けです。そして上が特定サイトの写真で、ズームインすると先進的原子炉の実証サイトとして特定された現場を見ることができます。ではまとめに入ります。エヌリックの実証のアプローチで、我々はかつてより迅速に効果的に実証を進めることができるようになります。新たなアプローチでは、重要インフラ、専門性、能力を提供することでイノベーターをエンパワーし、かつエネルギー省が民間の実証費用負担を提供することになります。展開するにあたって、重要なコストや市場の面での課題にも対応していかなければなりません。そして地元の環境やコミュニティへの影響に対して積極的なアプローチを取ってまいります。しっかりとしたエンゲージメントの戦略でもって、コミュニティをポジティブに巻き込んでいくということも行います。今日はこのような機会をいただきありがとうございました。ご参考になったようでしたら幸いです。またこの後のディスカッションを楽しみにしております。
皆様こんにちは。今日はこのような機会をいただきまして大変光栄に思っております。 ICEF でお話をさせていただきます中谷恵里と申します。資源エネルギー庁電力ガス事業部の原子力政策課の課長補佐を務めております。私が経産省に入りましたが2011年で、これは福島第一原子力発電所の事故があった直後であり、これからもう10年経ちましたけれども、何が起こったか忘れてはならないし、またこれから起こり得ることを念頭に置いていかなければなりません。そういった理由もあって我々は安全性を重視して、そして既存の原子力発電所の再稼働には安全性を第一に考えております。5カ年の計画というのが2018年にアップデートされましたが、原子力規制委員会が持っている厳格な安全基準を通過して初めて再稼働が可能になります。2030年に向けて現在の原子力発電所は重要なベースロード電源であるというふうに見なしております。しかしそれと同時に我々が認識しているのは、原子力というのは一つのオプションにしか過ぎないと、このエネルギーの脱炭素を2050年に行う上での一つのオプションでしかないというわけです。今後原子力が2050年に意味ある貢献をしていくためには、これから人材、技術、それから産業基盤を強化していかなければなりません。それだけではなく、我々は安全で経済効率が高い、そしてフレキシブルな原子炉システムを追求していかなければなりません。またバックエンドテクノロジーも開発をしていかなければなりません。さまざまな原子力エネルギーのテクノロジーの間での競争を促していくのです。ここでご覧いただきましたのが6つのニーズです。この10年間、それからその後の数十年の間で必要なものです。まずは安全です。福島での事故がありました。その結果分かったこと、それは我々はどのような想定内、もしくは想定外のその自然災害にも対応できなければならないというわけです。さまざまな先進的な原子炉の中には受動的安全という概念が盛り込まれています。それから放射性廃棄物の管理というのも、これは注目していかなければなりません。いくつかの原子炉、特に高層炉というのは、これは大きくこの毒性を下げることができるわけです。それから非拡散ということも考えていかなければなりません。新興国がこういった新たな原子炉を輸入することを考えているからです。そしてフレキシブルでモービリティがあり、そして多目的であるということがとても重要です。間欠的な再エネがさまざまな形で系統に導入されてくるからです。原子炉はもっとモバイルで、そして柔軟性を持ち、水素製造やまた熱利用にも、またはエネルギーの貯蔵にも使っていくことができるでしょう。再エネの完結性を補完するだけではなく、原子力というのはこの炭素の中立のソースとしてとても重要なものになります。太陽がない、そして風が吹いていないような時です。また再エネ、これがゼロマージナルコストになっていく上で、設備投資の費用というのを下げていく、経済的な効率性もとても重要であります。そのために必要となるのは継続改善だと思います。ジャスティンテクノロジーを継続改善し、そして堅牢な産業ベースがそれをサポートしていく、そういった形を作っていかなければなりません。こういったニーズに応えていくために、日本はネクシッププログラムを開始いたしました。原子力エネルギーとイノベーションの推進プログラムです。この取り組み、これは2019年に始まりました。これでもって我々はイノベーティブな技術の開発を民間セクターで加速していくわけです。資金のサポートをし、 R&D の施設へのアクセスを担保し、そしてまた人材開発の取り組みを持っていきます。これは経産省と、それから文科省と、そして日本の原子力研究開発機構が一緒になって行っているプログラムです。資金のサポートを通して民間企業のフィジビリティスタディをサポートしています。これは先進的な原子力のコンセプト、原子炉のコンセプトを試すものです。それから安全性を高め、デジタルテクノロジーを使い、新たな燃料を使うテクノロジーと関連したものをサポートしています。 R&D の施設に関しては JAEA の国立研究所が先進的な研究所を提供し、そして知識共有
共有を民間と行うことができます。また官民、それから学術界、それから国際社会との協力も重視しております。さまざまな人材育成のプログラムを我々サポートしておりますが、それだけではなく、こういった取り組みというのは民間がそのイノベーションを起こしていく活力を有するために必要であると考えています。これからも我々は社会のニーズに応えていくためにイノベーションを人材を通して継続的に生み出していかなければなりません。このネクセップのプログラムを通してメティはフィジビリティスタディをさまざまな先進的原子炉のスタディのサポートをして行っています。小型モジュールの軽水炉、高速炉、それから高温ガス冷却炉などです。 SMR というのはこれは小さいものでありますし、またモジュール式であります。そういったわけで建設期間を短縮することができます。その結果設備投資も少額で済みますし、また安全性を高めることができます。アメリカ、イギリス、カナダ、そしてそれ以外の国が最もこの分野で積極的です。それから新たな SMR のアイデアを我々は探索し、そしてまた国際協力をネクセップの下で行っていく所存です。次にナトリウム冷却高速炉でありますが、これは高速中性子を使います。これは資源を効率的に使うことができ、高レベル放射性廃棄物の有害性を下げることができます。高速炉の R&D は戦略的なロードマップをもとに、この10年の間に我々はさまざまな高速炉のコンセプトを試していくことになります。その結果、最初の商用化されたものがこの世紀の半ばぐらいには実現できると考えています。また国際協力もこの高速炉の R&D において重要であると考えています。我々はフランスと協力しております。今年始まる新たなアレンジのもとに、またアメリカとは多目的試験炉を使って昨年覚書に署名されましたので協力をしております。それから JAEA の実験炉である常陽なんですけれども、これが重要な貢献をこの高速炉の R&D において行うと思っています。国内外でです。日本はまた高温ヘリウムガス冷却原子炉に取り組みをしています。ヘリウムというのは化学的に水とは違いまして安定しております。このヘリウムガスというものと被覆粒子の燃料、これを使うことによって950度ぐらいまで温度を上げることができます。 JAEA のこの HTR の実験炉では記録されました。この高温であるということで熱利用もできます。また水素製造にも使えるというわけです。そしてこれは大変安全でもあります。最後の2枚は少しテクニカルになりますけれども、少し話をさせていただきます。 JAEA の施設の説明になります。実験炉、この高速炉なんですが、常陽というものが、これは臨海に1977年に達しました。これは再稼働なんですけれども、新たな安全基準を通過しましたらば再稼働に入ります。常陽の照射テスト、これはコントロールされた温度下で行うことができます。そしてその温度ですが、だいたい800度ぐらいまで上げることができます。そして最も高い中性子フラックスを達成することができます。さまざまな物質を同時に照射することができます。そして微調整された高エネルギーの中性子のスペクトル下で実験を行うことができます。次に実験炉としての HDGR、 HTTR と呼んでいるんですが、1998年に最初に臨界に達成いたしました。そしてその後歴史を作ってまいりました。2004年には原子力のアウトレットの冷却材の温度が950度に達し、これは世界で最高の記録となりました。そして50日間の連続稼働を2010年に達成いたしました。 OECD の諸国と一緒になって JAEU は強制冷却喪失テストを行っています。その結果分かったことですが、このリアクターはコアの冷却フローレートがゼロになったら自動停止、すぐに即座に行うことができるというわけです。 NRA の最も厳格な安全のレビューをもうパスしておりまして、再稼働に関しましては来年以降が予想されております。ではまとめに入ります。
先進的な原子炉、これには脱炭素に資するだけではなく、将来のニーズに対応する潜在性があります。例えば安全の強化、柔軟性、そして放射性廃棄物の管理などなどです。日本は他国とともに様々な先進的原子力技術の競争の後押しをしています。コストの負担のサポートのプログラムを通してです。そして最後の点です。国際協力、これが成功の鍵です。ご清聴ありがとうございました。まずパネリストの皆様に本当に素晴らしいプレゼンテーションをご用意いただいたことにお礼申し上げます。非常に明快でポイントを絞った優れたプレゼンテーションでした。で、聴衆の皆様、パネリストの皆様に自己紹介を忘れたということでお詫びしたいと思います。1枚目のスライドを飛ばしてしまいました。私も目に留まる前に飛ばしてしまいましたが、私はリチャード・レスターと申します。マサチューセッツ工科大学 MIT の副学部長を務めております。日本の鉄鋼産業の冠講座を担当しております。各パネリストの皆様、本当に素晴らしいプレゼンテーションをいただきありがとうございました。それではディスカッションを始めたいと思います。まず一つ感想ですが、でその後質問を提出したいと思います。で質問は全てのパネリストに伺いたいと思います。一つ申し上げたいのは、マグッドさんがおっしゃった点なんですけれども、先ほどの講演の中でこうおっしゃいました。両立が必要だと。エネルギーシステムの中で信頼できる安価なエネルギーも必要だ。そして同時に低炭素でなければならないというふうにおっしゃいました。でこれが我々のこの議論の全体的な枠組みにもなるわけです。エネルギーシステムの中での原子力の役割を議論する中でも重要な視点です。で議論を始めるにあたって、まずその優先順位ということを考えましょう。これまでのプレゼンで分かったことは、さまざまな種類のイノベーションがこの原子力の分野で必要だということです。で最もその優先順位を高く置くべきものは何なのかということなんです。ジルさんの話の中で、また他の方の話の中でも柔軟性の重要性が指摘されています。でいろいろとその区別をされていました。運営上の、それからプロダクトの柔軟性、それから展開導入の柔軟性と説明されていました。それから安全性の重要性についての指摘もありました。それから環境影響の重要性、廃棄物管理などの重要性も指摘されました。それからコスト削減が必要だという話もありました。そしてそれに関連して変化する市場環境への適応能力の重要性も指摘されました。そして最後にもう一点、これは明示的には指摘されていなかったと思いますが、忘れてはならないのは、この不拡散の目標に我々は貢献していかなければならないということです。でこういったそのさまざまな重要な目標が示されましたが、まず議論を始めるにあたって皆さんどうでしょうか。どうやって優先順位をつけますでしょうか。いろいろなその目標がありますが、どういう優先順位になるでしょうか。まずビルさん、ご意見を伺えますか。ありがとうございます。私からもですね、皆様のプレゼンテーション素晴らしかったと申し上げたいと思います。アシュリーさん、ジルさんは長年の知人ですので、それも期待通りでしたけれども、中谷さんのプレゼンテーションも非常に興味深かった。また後ほどいろいろと議論したいと思います。私の今の問いに対する答えはですね、つまらない答えかもしれない、でも全てやらなければならないという答えになります。新しい原子力を市場に
導入しなければならない。でそれはインフラに合う形で導入しなければならない。でインフラの方からは非常に高い期待が寄せられているわけです、まあ、安全性についても言及されました。で中谷さんのこのプレゼンでもですね、安全性、ということが非常に強調されていて当然のことです。で私は安全性どう見るか、もうこれも当たり前のことだというふうに思うわけです。それほど不可欠だと、もうあえて取り上げる必要もないぐらい重要だということです。原子力今後やっていくにあたって、で原子炉をそのもっと安全にしなければと考えなければならないような設計ではいけないわけです。で、まあ、私のスタッフはこの言い方気に入らないんですけれども、その固有安全性を持つ原子炉が必要なのではなくて、もうあまりにも安全でそれを建設するのも安価にできる、そういう現象でなければならない。物理的な法則からそのメルトダウンをしないという、なので安くできる、そういう原子炉が必要だと私は言っているわけです。ということで、まあ、この考え方も完全に変えていかなければなりません。しかしそれに加えまして、時間枠ということでどれぐらいの早くやっていかなければならないか、時間はあまりない、2050年って長い先だと思われるかもしれませんが、すぐそこです。ですから長くその新たなテクノロジーを開発するのに時間をかけている時間はないわけです。2050年に使えるものとしてもうデザインの近くなければですね、2050年は使えないでしょう。実用化できないと思います。時間がないというわけです。全て新しいものを開発する時間はないというわけです。いくつかのコンセプトでアシュリーから話もありましたけれども、さまざまなイノベーションがあると思います。こういったものがもう早く出てこなければならないわけです。実証を行って、そして実用化されなければならない、2030年ぐらいまで実用化されなければおそらく我々が考えている時間軸に沿ったものではないと。ですから問題解決に時間は残されていないというわけです。しかし長期的には大きなイノベーションが必要ですし、短期的には我々が必要としているイノベーションというのは、これはどちらかというと制度側だと思います。テクニカルというより制度的なもの、どのように市場を構成していくのか、規制は、そしてライセンスはという、こういった問題がより短期的には重要であると思います。大きなテクノロジーの変革よりもそちらが重要だと考えます。ウィリアムさん、ありがとうございます。ではどなたでも他のパネリストの方が、この優先順位ということに関してコメントありますか。さまざまなイノベーションの目標がある中での優先順位ということに関してです、いかがでしょうか。どうぞエリさん、皆さんお目にかかれて光栄です。聞こえますか。今マグウッドさんがおっしゃった通りだと思います。安全というのが不可欠である、特に日本においてはそうです。もし我々が何らかの原子炉を日本で作っていくというのであれば、もしくは世界のどこでも日本の企業が作るということなのであれば、それは安全でなければなりません。我々福島の事故を経験しました。そして国民の需要という意味で安全というのは特に日本で不可欠であると考えています。ですから我々としてはその指摘をもう一度強調しておきたいと思います。それからマグウッドさんから話がもうすでにありましたが、2050年という話をしていますが、もう時間はあまりないというのも、これも私も同感です。原子力の技術がオンラインですぐにでも使えるようになるためには、もうすでにある例えば国の研究所の施設を使うというようなことが重要です。フィナン先生の方からもそういったお話があったと思います。つまり国立研究所がサポートをするというのが成功の鍵であると思っております。原子力の技術を実現していくためにはどの国であってもそうだと思います。それからもう一つ申し上げたいことがあります。国際協力ということに関して、これがこの分野でも可能だと思っています。そのことによって技術ができる限り早く実用化できればと思っています。ありがとうございます。では少し違う質問を投げかけたいと思います。これは主にはジロさん向けの質問になると思うんですけれども、何人かのスピーカーからも話がありました。
つまり最適なミックスを確立することが重要である。つまりその変動電源というものと、それから調整可能電源というものの間のミックスということであります。原子力とそれから再エネ、これを統合していくということに関しての質問なんですけれども、何かジルさんの方で他に強調したいことはありますか？その最適なミックスの構成というのは一体どういったものになるんでしょうか？さまざまな資源の間で何かそのざっくりとした法則というものはありますか？その相対的な比率としてさまざまな電源、一体発電のシステムにおいてどれぐらいであるべきなのか。そして2つ目関連質問なんですけれども、原子力ということに関してその運営の柔軟性というのは実際何を意味しているのか、そして最も高く優先すべきことは一体何なんでしょうか。その運営の柔軟性をですね、先進的な原子炉で達成するために。ありがとうございます。このパネルに参加できて嬉しく思います。皆様とお会いできて嬉しく思っています。素晴らしい質問です。その最適なミックスは何なのか、これは場所によって変わってくると思います。この比率どこでも使えるというものはないと思います。やはり国地域によって変わってくる。でそれぞれのそのいろんな要素によって変わってくると思うわけです。どういう資源がその国にあるのか、その地域にあるのか、天然資源も含めて、例えば再エネの資源がたくさんそこに存在しているのか、そうでないのか、それからエネルギー需要はどうなっているのか、そして需要というのはこれは産業用のプロセスなのか、あるいは都市が中心なのか、農村地域なのか、そのエネルギーミックスはそういったことで決まってきます。それからその場所がその工業地帯とどれぐらい離れているのか、でそのエネルギー需要はどれぐらいなのか、そしてその国の工業のこの能力の水準によっても決まってきます。既存の能力どういったものを持っているのか、サウジアラビア例えば石油ガスの膨大な資源を持っています。そして能力的にもそういったシステムを運営する能力を持っているということで、サウジアラビアのエネルギーシステムというのは当然、そういった資源を持っていない日本とは違うものになるわけです。それから社会的なミックス、社会的な価値というのも影響します。どういう目標を社会として持つのか、温室効果ガスの削減を重視するのか、エネルギーの生産供給を増やしたいと思っているのか、効率を上げたいと思っているのか、各国地域がそういったことを考えて選択肢を考えなければならないということです。で、系統網にどうつながるかということです。テクノロジーシステムがどう相互作用するかということも考えねばなりません。いろんな制約がありますけれども、どうやってその中でこういったさまざまなテクノロジーのインテグレーションのモデリングができるかということを考える必要があります。で、我々のモデルを見ると、実際この変動性のこのエネルギーも入れることができます。 50、60、70% ストレージなくてもそれぐらいまでいける。しかしもっと高くなってくると難しくなってくる。そうすると再エネかなりそのキャパを大きくするか、あるいはストレージをそのかなり入れるかということになります。ということでインテグレーションすると、排出ガス下げるということで考えると、原子力がそこで大きな役割を果たす可能性が出てくるというわけです。その再エネを多く持ちながら、そのストレージを持たなくても原子力があれば対応できるということになります。で、その質問の最後のところですね、この運転上の柔軟性、オペレーション上の柔軟性ということですが、需要が非常に低い、そしてエネルギーの生産が再エネの方から非常に大きいという場合があるわけです。で、全てのアセット、エネルギーアセットをその柔軟にこの運用したいわけです。必要な電力が供給できるようにしたいわけです。フランスはですね、原子炉もですね、かなり運転低下させることができる、これも一つのアプローチですし、あるいは水素を生産する、
熱その他のエネルギーサービスを供給する。でそうするとこの原子炉もですね、系統から見て柔軟に対応しているように見えるというわけです。まあ、そういった形で柔軟性を考えていく必要があると思います。まあ、今後多様なその柔軟性ということがエネルギーシステムにとってとても重要になってくると思います。ジルさんありがとうございました。それについてちょっと一つフォローしますと、でこれはビルさんに対する質問になるかと思います。でその後アシュリーさんにまた別の質問をしたいと思うんですが、ジルさんがおっしゃったように、原子力の望ましいその要件機能、まあ、それは場所によって変わってくるということなんですね。あるいは国によって変わってくると言えるかもしれません。で優先順位も国によってそれぞれ異なっているという状況があります。そういった中でどうやって国際協力の果実を最大化できるでしょうか。この先進的な原子炉の開発に関してどうやって協力を進めることができるでしょうか。ビルさん、また他のパネリストにも伺いたいと思います。ではジルさんの分析、今おっしゃったこと、これは我々が目にしてきた我々の経験とそっくりそのままです。その国ごとに違うというだけではなく市場ごとにも違うわけです。で一つ不満が感じられてきたのは、その国がその目標をですね、その再エネと他というような形でもう一つの目標にしようとしてしまっているということなんです。そうではなく、それぞれの市場にとってその状況に最適なものを考えていかなければならない。人によってもしくはその地域によって違うからです。では質問にお答えしようと思いますが、なかなか難しいですね。まだ分かっていないというのが正直なところなんです。しかし中谷さんがおっしゃったこと、もしくはアシュリーさんがおっしゃったことをしっかりと聞いてみると、そうするとこれはもう政府主導の研究開発ではないというわけです。国際的なフォーラムというのがもう20年ぐらい前から立ち上がっておりまして、第4世代のものに関して日本の経産省、フランスの当局、それからアメリカのエネルギー省、似たようなプロジェクトをやってきたわけです。ですからその協力して、そしてコストをシェアして、そしてプロジェクトを一緒にやろうということをやってきたわけです。で最近のその国々のアプローチというのは、これはそのテクノロジーのリーダーとして産業界をサポートすると、イノベーターとしてそれでもって60、70のイノベーターというのがあそこにいて、そして日本、それからイギリス、カナダ、アメリカ、すべてのところからお金を得ようと競争をしているわけです。競争をして、そしてその市場に出ていこうとしているわけですが、実際その最終的な答えというのは分かっていないわけです。そういったこともあって国として国際協力がしにくくなっている、答えが分かっていないからなんです。これ今整理するプロセスであって、そしてこれから5年10年に整理がちゃんとついて、そしてあそうか、このテクノロジーが最終的にこの国この国この国で使えるから、そこで協力しようというようなことになると思うんですけれども、それまだ分かっていないわけです。そういったその共通性がないと。で今国が関心を持っているのはこの制度的なところ、ライセンスですとか、そういったところに関しての協力には興味を持っていますけれども、テクノロジーの協力というのは今の環境においてはとても困難だと思っています。ビルさんありがとうございます。今指摘がありましたように、たくさんのグループがあって、そして他のスピーカーからもこの点にコメントがあったと思います。で今日のディスカッションの中でのフォーカスは、その先進的なですね、融合テクノロジーだけなんですけれども、たくさんのディベロッパーがほとんどがですね、民間なんですけれども、それがですね、今は核分裂の話だけでしたが、核融合のテクノロジーの方もやっているわけですよね。でそこでアシュリーさんにお聞きしたいんですけれども、アシュリーさん、イノベーターにをエンパワーするということをおっしゃられましたよね。次世代のこの技術開発において、でその際に
おそらく、合意してくださると思うんですが、そうでなければおっしゃってくださいね。ここで重要なのはイノベーションの文化を作っていくということではないかと思うわけです。先進的な原子力のですね、分野の中でイノベーターのイノベーション文化というのを醸成していくということが重要だと思うんですが、そこでお聞きしたいのはアシュリーさん、特にアシュリーさんはこれまでのお仕事の中で原子力イノベーションアライアンスやってこられましたので適任だと思うんですが、イノベーションの文化と安全の文化というのを原子力の分野でどのようにバランスしていくんでしょうか。安全性の文化というのはこれは規制当局にとってももしくは開発機関にとってもこの原子力の分野で何十年もにおいて大変重視されてきたわけですが、イノベーション文化と安全の文化どのようにバランスしていくんでしょうか。素晴らしい質問です。ありがとうございます。ご指摘の通りだと思います。イノベーション文化が必要だと思います。で、民間産業と連携してイノベーションしようということであれば、予測可能なそして迅速な規制レビューを提供しなければなりません。効率的でそして目的に沿った規制レビューをしていかなければならないということです。イノベーションというのはこれまでなかったものであるわけですから、それを評価しなければならないわけです。でこれまで存在していなかったり評価していなかったテクノロジーも評価できなければならない。でイノベーターがそういったその規制プロセスのコスト時間ということを理解できていないと、その投資家に十分にその説明できない、そして規制プロセス進めないということになります。でアメリカでは、本当に取り組みがなされていて、この規制の枠組みをこの改善しようという取り組みがなされています。近代化しようとされています。でそうしながらですね、その安全性を犠牲にすることはない、安全目標は維持している。一方でこの規制当局はですね、内部的に改善をしようとしているわけです。外部からもいろいろとアイデア提案を入れて、内部的なやり方を変えてもっと俊敏になろうと、効率的になろうと、一方でその厳格な審査は維持しようということをやっています。でよりこういう安全性のあるテクノロジーも検討できるようになっていますということで、規制のこの審査のプロセスをより俊敏にしていく、そしてその技術固有特有のものにしないということによって、より良いその安全の成果とイノベーションを両立できると考えます。アメリカの規制当局はそういった考えで前進しようとしているというふうに思います。でジルさんの方からはですね、他の国でもそういった取り組みがあるのかということをお話しいただければと思います。アシュリーさん、ありがとうございます。それでは中谷さんにも伺いたいと思います。これはおそらく日本においても重要な課題であるだろうと考えるからです。どうやってこの2つの目標のバランスを取るか、つまり安全文化の強化とイノベーション文化の強化、日本の文脈の中でお話しいただけますか。ありがとうございます。レスター先生、それからファイナン先生のおっしゃることに全く同感です。俊敏でなければならない、同時に高い安全性の基準も維持しなければならないと考えます。その両立を達成するためには本当に考えなければならないのは、どういった種類の安全性をイノベーションによって達成したいかということです。多くのエンジニアが確率論的リスク評価に取り組んでいます。それからさまざまな新しいテクノロジーを厳格に適用しようとしています。こういったプロセスもとても重要だと思っています。もちろんイノベーションということは
このテクノロジーは以前は存在しなかったものであるということですので、失敗する可能性もあると。十分な経験を蓄積できる前に失敗してしまうかもしれない。で、高速炉の研究開発、日本でこれまで起きてきたことを振り返ると、試行錯誤というプロセスだったと思います。モンジュとかうまくいかなかったプロジェクトもあります。モンジュについてはこれは提唱するということになりましたが、高速炉の研究に関しては戦略的なロードマップに従って今後も続けていくということになっています。ですので、安全性とイノベーションの両立を図っていかなければならない。そのバランスを取らなければならない。そのためには安全性に関して正しい態度を持たなければならないというふうに思います。そしてとりわけ日本においては、これはその高速炉などについて、その他の原子炉の開発に取り組んでいくにあたって重要なことだと思っています。中谷さん、ありがとうございます。時間がなくなってしまったようで、いただいております。時間を使い切ってしまったようです。スピーカーの皆様、どうもありがとうございました。パネリストの皆様、本当に素晴らしいプレゼンテーションをしていただいただけではなく、本当に資料に富んだお考えを聞かせていただきました。大変重要な問題についてです。原子力エネルギーの将来にとって、もしくは原子力エネルギーのイノベーションの見通しということについて、大変重要な知見を共有してくださいました。私、この分科会の話を聞きまして、楽観できるなと考えました。パネリストの先生の皆様からのお話を聞かせていただき、本当に感謝しております。そして ICEF2020 のオーガナイザー、本当にグローバルなディスカッションを可能にしてくださいました。感謝申し上げます。ありがとうございました。